こんにちは、あきです。今回は簡単に作れてご飯もたくさん食べることができる牛丼を作っていこうと思います。皆さんは牛丼は好きですか？牛丼は吉野家やすき家が世界中に店舗を拡大していることから、多くの人が知る日本料理の一つだと思います。牛丼はもともと牛めしと呼ばれていて、明治時代に生まれた食べ物です。そして1899年に吉野家の創業者である松田栄吉さんが牛丼と名前をつけて広めました。今は醤油ベースの味付けが一般的ですが、生まれたばかりの牛丼は味噌味だったらしいです。今では店に行って注文するとすぐに出てきますし、いろんなトッピングも用意されていて、美味しいしすごい料理だなと思います。今日はそんな牛丼を自分で作っていこうと思います。これが今回使う材料です。他にもキノコやこんにゃくを入れても美味しくできると思います。それでは下ごしらえから始めていきます。野菜は食べやすい大きさに切りましょう。今回は人参を輪切りにしましたが、後から短冊切りの方が良かったかなと少し後悔しました。まあ美味しくできれば細かいことは気にしません。調味料を混ぜ合わせます。酒 30g、 みりん 36g、 醤油 36g、 砂糖 18g、50ml を入れてしっかりと混ぜ合わせます。それでは炒めていきます。油をひいて牛肉を入れていきます。僕は料理をするときよく YouTube を見ています。皆さんには料理をするときについしてしまうことはありますか？牛肉に火が通ったら野菜を加えていきます。最初に玉ねぎを加えて、玉ねぎが透き通るまで炒めます。その後残りの野菜を加えます。野菜がいい感じになってきました。そしたらさっき混ぜた調味料を加えます。食材に味がつくようになるべく広げるようにしましょう。そして蓋を閉めて煮ていきます。煮るときは火を弱火にしましょう。2分くらい煮たのでここでちょっと味見をします。いい感じです。あと数分で味を染み込ませます。完成はこんな感じ。牛丼の完成です。自分で作ると好きなだけ野菜を入れられるのでこれからもいろんな料理を紹介していくので応援お願いします。